こんにちは、佐々木です。本日はメルカリ初心者必見、クレーンゲームのアニメグッズの高額景品転売の衝撃、最新の売れるものとはというテーマについてお伝えします。それでは早速いってみましょう。ゲームの商品ですね、実際に高額で売れてるんですね。まあそういう動機からですね、ぜひこの動画はね、作ってみようと思いました。ぜひね、紹介させていただきます。で、まずですね、こちらの方になりますね。はい。で、これメルカリでですね、まあ、今日実際調べた、商品ですね。で、3000以上があるんですけど、このですね、このアイドリッシュセブンっていうんですね、これがとにかく多いんですよ。あと、ドラゴンボールですね。まあ、こういった感じですね。ちょっと、僕はゲームはアニメちょっと見ないんでわかんないんですけど、まあ、こういうのがどんどん出てくるんですね。アダの雪の女王とか、まあ、こういった感じですね。こういった商品がですね、実際高く売れてます。はい。で、まあ、とにかくですね、このアイドリッシュセブンっていうのですね、がとにかく売れてるんですよ。これ1個ですね、3000とかいってるんで、まあ、これをですね、1回のゲームで100円か300円でやって取ればね、もう実際にですね、これ大きく儲かるわけですね。もう数千取引出るので、ぜひね、このアイドリッシュセブンっていうのをね、取ってほしいんですよ。で、このアイドリッシュセブンっていうのはどういうものかちょっと調べてみたんですけど、このアニメですね。このアニメがアイドルセブンみたいなんですよ。なので、まあ、このアニメはすごいめちゃくちゃ人気あるので、ぜひこのね、商品を取っていただければ、お金になりますので、ぜひね、クレーンゲーム、まあ、やってる高校生とかね、結構多いと思うんですよ。ね、ぜひこれを取って売ればお金になりますので、ぜひね、試してみてください。はい。でですね、LINE 登録、お待ちします。LINE 登録していただきますと、10万円稼げるマリマイネル無料でプレゼントします。登録したいんですね、どなたかわからないので、ニックネームまたスタンプお願いします。よろしくお願いします。では本日は、最後見ていただきありがとうございます。番組登録お待ちします。よろしくお願いします。ありがとうございました。